みなさん、こんにちは。お元気ですか？エミです。今日は私の2番日本語でビデオをしています。イエーイ。今日はパリに天気はとってもいいですけど、私は一人です。友達と暇じゃありませんから、そして私の家にいます。少し寂しいですけど、大丈夫です。このビデオの中で私の好きな趣味について話したいです。私の好きな趣味は読むことです。実は今は日本著者の本を読んでいます。そして面白かったと思います。今は春木村上の海辺のカフカを読んでいます。たらーん。この本がとても大好きです。実は春木村上フランスにとても有名ですね。春木村上のスタイルが大好きです。実は3日前に始めました。そしてもうここにいます。とても面白いです。そして、カズオ・イシグロもフランスに有名ですけど、カズオ・イシグロ、春木村上の方が大好きです。この本は Never Let Me Go です。この本は英語です。英語とフランス語で読むことできます。そして英語とフランス語とても簡単です。先週に村上龍のエクスタシーを読みました。この本はとっても良かったですけど、時々いやらしくて変でしたね。実は後で村上龍の本を読みたいです。Yes。先月に川上博美の本を読みました。この本は先生のカバンです。この本はマナズルです。マナズルの方が好きです。でも先生のカバンはとても良かったですね。川上博美の本の中でサクさん地上がありますね。とても素敵な本です。実は日本語でも読むことできます。でもとても難しいです。この本は学生にとっても面白いです。今は私は学生です。そしてこの本はとっても好きですけど、少しを読めません。Read Real Japanese、この本の中で、いろいろ作者のストーリーがあります。ヒロミ・カワカミとオツイシとシンジイシとバナナ・ヨシモトとカオル・キタムラと横田和田のストーリーがあります。この本は実は英語と日本語です。このページは日本語です。
とこのページは日本語と英語です。とっても便利です。Yes. この本は、1月に買いました。でも、もう終わりませんでした。でも、まだ終わりませんでした。私の髪は違いますね。実は私の髪はさっきにとても長かったですけど、2年前に私の髪を青いになりました。後で私の髪を、切らなければならなかったなりません。私の髪を切らなければなりませんでした。今は私の髪は短いです。少し悲しいです。でも今は好きです。このビデオにそれは全部ですと思います。このビデオはもう7分ですけど、みんなこのビデオを見れ、を見る、このビデオを見るとありがとうございます。した。じゃ、またね。バイバイ。